けない野球用語。OPS 編。OPS は出塁率と長打率の和で表される打撃指標の一つだよ。OPS は図のような基準で見ることができるよ。この OPS は得点との相関関係が高いことで知られ、メジャーな指標の打率よりも高い相関関係が確認されているんだ。例えばこのように打率で大きく上回っていても OPS では100ポイント以上差をつけられることもあるんだ。さらに打率3割を超えていても OPS では平均的な優秀な打者以下の評価を受けることもあるんだ。このように感覚と数字の差からしばしば否定されることもある OPS だけど近年ではその分かりやすさと正確さで着々と指標の中での場所を確保していっているよ。